これはいいね。やっぱ7番じゃ短えな。お盆ゴルフ2023イエーイということで、今回はですね、台風がね下手したら直撃だったんですが、なんとか左の方にそれて日本列島を縦断するっていうこと、まさに今日と明日が、上陸中ですよ。近畿の方に今上陸中ですか。こっちも雨予報なんですけど、ちょっとどんより持ちましたね。なんとかこの後雨降るとは思うんですけど、とりあえず楽しくやっていこうということで、始球式お願いします。明かしといてよ。目標言わなくていいですか。もういつも達成しないから聞かなくてもいいかな。言わせてくださいよ。コースレコードだとか。ここのコースレコードいくつですか。知らんけど。80いくつとかですかね。じゃあ79でしょ。うるせえ。でもね、前も言いましたが、唯一の100切り男ですから。昨日の練習をした段階で言う、そんな笠井さんは。僕毎回言ってます。本当にこの前も言いましたけども、ビリー脱出、これが目標。でも意外と僕最高スコア108なんですよ。奇跡の1回でしたけど、今日はちょっと頑張って110以内110以内行きたいな。雨降ってきちゃったよ。土砂降り言ってるそばから本田さんが始球式だからだよ。うお、めっちゃいいじゃん。オッケーオッケー、フェアウェイ。本当に雨男、いきなり降ってくるかね。フックしたけど、やったなやったな、これやってんな。タバコ吸ってる場合じゃなかったね。やばい、嘘でしょ。やってるよ。びっくりするぐらい今感覚分かんなかった。完全に今2回やったのね。嘘でしょ。初球からもうド頭の一発目よ。2回空振って素振り素振り。やばいわ、これはやばい。ちょっとね、なんと私ホールを間違えまして、駆け足で戻って10番いっちゃいました。1番から1番なのに10番インコースからなのにアウトコース。いや、あれはカートが悪いよ、ナビが。でも慌てて戻って、私たち今汗だくでやってます。気を取り直してやってみましょうか。行ってみよう。よし、いいんじゃない。ちょっとダメだ。ダメか。本田さんの番になったら雨が強くなる。お前どんだけ雨男なのマジで。さすがだよ。いや本当にすごいわお前。右来た。バウンドしてる。オッケーオッケー。すげえ雨。いやー、グッバイ。今雨止んだんですけど、見てください。ビチャビチャです。ビチャビチャです。ジョンジョロビチャビチャです。土砂降り中の土砂降りで、本田さんが打ち始めると同時に土砂降りになるっていう、この本当見事に持っているこの男。すごいね。確かにタイミング的には。ってんだよこれは。わかるかな。びっちょ、もう服のままプール入ったよな。多分スタートと色違うと思うんですよ。靴の中も今プール状態、もうぐっちゃぐちゃ。局地的に当たったみたいで、こっからはちょっと止んでくるような天気予報だったんですけど、見事にカートで待ってればよかったんじゃないか説あったけど、とりあえずもう降らないことを信じてショートホールですね。ワンオンチャレンジ。ワンオンチャレンジです。ドリンクだ。ドリンクをかけてワンオンチャレンジ。よし、乗せるよ。ベタピン。雨でメンタルをやられている。もうびっちゃびしゃに張り付いちゃってよ。もう取れないんだよ。水の滴るどこ。何がワンオンチャレンジ、何がジュースだ。よし。セカンドインパクト。これが僕らのやり方だ。イエー。
王者が雨と蚊の影響でズタボロのスコア。前のホールなんだっけ。角切りをやっていた男がまさかの14だ。調子は戻ってません。第2回ショートホールワンオン対決、ここに来てなんと私1位になりました。一人で盛り上がってるよ。おい、気使ってんじゃねえのか。おい、黙れビリー。何を言う。王者がまさかの。じゃあこれもジュースでいいですか。もちろん。あれアデノウイルスアデノウイルス、流行性角結膜炎というものになってしまいまして。別名 T ウイルスでしょ。違う、流行り目ってやつですね。ドクターストップだったんでゴルフ行けるか分かんなかったんですけど、よかったですね。ここだぞ。道を切り開くのは自信と勇気だ。バイカート。いやー、シートかにパンクあるな。思惑通りの。俺作った人笑ってるよ。道を切り開く。道を切り開くのは自信と勇気。バイ川と小一絶不調の王者、ここで巻き返せないと厳しくなってきますよ。ちょっと左か。あらららららら、あららららららら。おお、乗った。だけどなんか釈然乗ったっていう結果は変わりないですから。やったな、アニャ。すっげえ登ってるよ。めちゃくちゃ登ってる。弱い。いいね。ナイス。いやいやそこでそううまくはいかないです。ここで入れちゃうんだ。うまくはいかないです。さあ後半のホール、なんと晴れました。いやちょっと雲多いですけど、でも晴れてます。土砂降りで土砂降りね、ひっくり返したよ。ような、本当にこの服を着たまま風呂入ったようなね濡れ具合でしたけど、これでやっとスコアがまとまるかな。そうですね、今いい勝負ですね。1打差ずつぐらいですよね。あんだけね開いてた王者もやっぱり王者なんですね。そこは最後に追いついてきて。思ったんだけどさ、これさっき一回間違ってやっちゃったじゃん、このホール。そうなんですよ、実は。なんでみんなドライバー持ってんの。確かに。ここ見てください、160ヤードインですよ。これ一回僕らやってるんです。一回やってんのに。これもう覚えてないってことは俺完全にやってた。あれさあ後半一発目いきましょう。さよなら。いいよ王者。ほんとひどいよ。めちゃくちゃいいんじゃない。コロンってた。後半のショートホールワンオン対決。前回は本田さんが乗せて、俺と母さんがビリ争いをして、俺がビリだ、ダメだったね。2連勝でいっちゃっていいですか。どうぞ。かっこいい乗せ方してんの。情けない乗せ方やめてよ。あいやーあいやーあ、いる。あー出てきた出てきた。あれ乗るとかやめてよ。ワンオンの美学みたいなの見せてくださいよ。これがワンオンだっていうのを見せますよ。お願いします。これぞゴルフだっていうのをね。 This is ゴルフっていうのあいやー乗った。素晴らしい。すげえ。こういうことです。
これはいいね。やっぱ生番じゃ短えな。7じゃ届かねえよ。角度は良かった。全然飛んでなかった。いったと思っただからのに言うたやん。5かそれ以上。飛んでなかった。後半の2回目のショートホールなんですが、本田さんが最初乗せて、あなたが乗せて、私だけ乗せてないというところで、順番で言うと次は俺が乗るっていうことになるよね。シナリオ的に。そんなシナリオは今まで描かれたこと一回もないけどね。ベタピンでさ、みんながさ、接戦でおおってのが見たいんだけどさ。そんな絵が欲しいよ、本田。しかも OB です。2回連続で乗せたらやっぱり王者なんだなって思うよ。いやー弾かれて左に行く。全員が乗る日はいつになったら来るんですかね。じゃあ残り2ホールで、このホールが478ヤードなんで、ここで、ドラゴン対決をします。イエーイ。説明しよう。ドラゴン対決とはドライヤーじゃないや。ドライヤー。説明しよう。ドラゴン対決とはドライバーで一番飛距離を出した者が勝つというシンプルなゲームである。通称ドラゴン。略してドラゴンでしょ。あ、ドライバーコンテストイエスか。いいんだよね。ドライヤーコンテストじゃないの。早く乾いたホテルでやりましょう、それは。人。ということで、より飛距離を出したやつが勝つそこはパワーだよ。と。ジュースかけようよ。もちろんもちろん。いいですよ。ちょっと飲ジュもう。ースとあとプライドが勝暗いのね。さあ、ドラゴン対決。フェアウェイにしなきゃいけないんだもんね、そもそもね。わーロン最大のファー。論外。本当に似てねえんだよな。本当に似てねえんだよな。いやー、ちょっとそんだけどフェアウェイではないな。うん、まあ、まあ右でしょうね。誰もフェアウェイなのっていいと思う。はい、ということでクズ選手にお越しいただきました。サムオープン初日42オーバー、42オーバー、オーバーで1日目終えたんですけども、そうですね、まあ42オーバーっていうところで、まあ割って21、まあちょうどいいかなみたいな。最後見事、逆転で、1位通過ということで、今の感想を聞かせてください。そうですね、前半本当ひどくてですね、まあこのままちょっと優勝は無理かなと思ったんですけど、実はそれを自分をそう追い込んでるというか、実はおとり作戦だったんですよね。確かにあまり調子がね良くはなかったかなと思うんですけど、一番やっぱり5番ホールの14ボギーがね、ちょっと響いたかなと、まあそうですね、あそこはパー5で、まあみんな叩いてくるとは思ったんですよ。で、まあ、チキンレースみたいな感じですよね。どれだけ叩くかみたいな。あそこで叩けば叩くほど、まあみんな油断してくると思うので、まあ、14叩いたおかげで多分みんな油断したんですよね。あ、こいつ叩きすぎじゃねっつって油断させたところでもうパンパンとパーパーと、まあ見事ハマったかなと。で後半は、まあ、見事に調子を取り戻して、で最後やっぱりさすが王者だなっていうところで初日を終えたんですが、このままね勢いに乗って2日目意気込みちょっと聞かせていただいて。そうですね、もう2日目の作戦も考えてるんで、まあちょっと今ここでは明かせないんですけど、私のオンラインサロンの方には一応それ出しておくので、ファンの皆さんには明日の作戦をちょっと教えてあげたいと思いますので、ぜひ入会の方お願いします。最後に福井選手のファンの皆様にメッセージをお願いします。まあ初日、まあトップで通過して、まあ明日もまあ今まで通りの力を出してトップで通過したいと思います。もちろん優勝を狙ってますので、応援をお願いします。福井選手ありがとうございました。本田選手に来ていただきました。お疲れ様でした。そのオープン初日、はい、44オーバーで、1日目終えましたけども、はい、今の感想をお聞かせください。まあ
手応え的にはちょっとあったので、44という数字にはなってますけれども、必ず明日取り返す気持ちで、やっていきたいと思います。やはり前半天候の影響がやっぱ、少なからずあって、やっぱ地面もね、芝もちょっと濡れてこう思うようにスコアが伸びなかったかなっていうのが、今日の正直な感想ですね。最後の最後に、ちょっと逆転されてしまってね、1位通過かなと思ったところでフス選手に逆転されてしまいましたけども、最初のユーティリティがちょっとうまく当たらず、そこからちょっと引きずってしまって、ちょっとバンカーもだいぶ手こずって、ちょっと叩いてしまったかなっていうところで、正直逆転はされましたけれども、まだ取り返すチャンスは残ってますんで、ちょっと切り替えて今日はちょっとゆっくり休んで、明日に気持ちを切り替えてやっていきたいと思います。最後に本田選手のファンの皆さんにメッセージお願いします。初日を終えて2位通過というところで、まだまだ挽回できるチャンスはありますんで、明日もちょっと頑張りますんで、引き続き応援のほどよろしくお願いします。ありがとうございました。本田選手でした。それでは第3位、葛西選手お越しいただきました。お疲れ様でした。どうもお疲れ様でした。初日第3位ということですけど、正直な感想今いかがでしょう？いやー本当に悔しいですね。前半調子良かったんで掴んだ部分もあったんですけど、後半やっぱりぐずついちゃって力不足でちょっと悔しいです。前半は本当に調子良くて、もう今日このままトップで通過するかなとは思ってたんですけど、何が原因で崩れたんでしょうか？そうですね、やっぱり途中でね、雨にちょっとメンタルやられてしまったのと、2週間ほど前に流行り目っていう流行性角血膜炎っていうのになってしまって、ちょっと目がねちょっと治りきってなかったので、ちょっと視界が悪かったのが原因かなっていうのもあるんで、でもそれは言い訳になっちゃうので。今日1回パーが出てますけども、引き続き明日もパーもしくはバーディー、アルバトロス、そういうところは狙っていくんでしょうか？そうですね、狙えたらやっぱり狙いたいですね。パー久々に出したんで、明日もパーバーディーちょっと狙いたいなとは思います。最終的にプラス53、ちょっと離されてはいるんですけども、2日目大逆転可能だと思います。明日への抱負聞かせてください。そうですね、やっぱり応援してくれるファンの皆さんがいるので、その期待には応えたいと思いますし、前半の調子良かった部分をちょっと明日引っ張ってずっとモチベーションを維持していければいいなと思ってるんで、明日いいプレーができるように頑張ります。どうも一日お疲れ様でした。ありがとうございました。